あ、そうだマスター、ちょっといいかな。アルテラって子知ってる？うん、アルテラちゃんを探してるってネロ皇帝に聞いてね。そういう子なら大抵の本拠地で見た気がするんだ。捕まってる様子じゃなかったけど、探してみてもいいかもね。もちろん、その時は僕も手伝うよ。と、ごめん、ちょっと待っててね。王様、シャルル。んだよ、どうしたんだアストルフォ。どうしたんだじゃないよ王様。こっちに来てから僕のこと避けてるじゃん。ああ、そんなつもりはなかったんだけどな。あの人のこと気にしてるの？まあな、お前があっさりオラクルされたのも大抵があいつだからなんだろ。うん、そうだよ。僕にとってはマスターの次に大事なのは王様だからね。こんなんでも僕は十二勇士だからさ。だったら心配すんな、アストルフォ。俺はお前の知ってるシャルルだ。大丈夫、あんな大抵すぐにぶっちめるぜ。王様、わかった。でも気をつけて。あの人はとんでもない力を手に入れてる。オラクルしようとしてるのはサーヴァントだけじゃない。大抵はセラフそのものと同化したがってるんだ。そうか、やっぱりそうなんだな。だからあの子があそこにいるのか。多分ね、そういうことだと思うよ。わかった。じゃあこの戦いが終わったら全てをマスターに話すことにするわ。悪いが、それまでは黙っててくれ。頼めるよな？もちろん、僕はやりたいことしかやらない。そして今やりたいことはマスターと王様を助けることなんだ。だから任せておいて。卒業かしら。寂しいけど仕方がないわよね。これがサクセスするってことだもの。まあ、大きな成功の裏には地道な努力あり、あなたのマネージャー力も大したものよ、小豚。あいつらに同化されそうになったんだけど、なぜか失敗したのよね。やっぱり私の魅力は規格外。簡単に同化なんて できないのかしら。そうだ、クローン装置で子豚のクローンを作れば鑑賞用、採血用、拷問用って増やせるじゃない。え、発想が怖い。そうなんだ。
れが敵の本陣か。後方だってのに佃煮にするくらいいるよ。おや、アストルさんたら佃煮食べたことあるんですか。もしや納豆もいける口で。納豆は知らないけど、まあね。こう見えても地球全土を股にかけて大冒険して、その結果をすっかり忘れたことには定評があるんだ。相変わらず面白いな、アストルフォ。後でゆっくり話を聞かせてくれよ。わーい、王様に褒められた。ち、飛将軍呂布のお出ますか。それだけではないぞ、アサシン。離処分もか。オラクルされたようには見えないが。かか、当然であろう。およそ強者と幸せして何のせい何の英霊よ。戦の大義などは天地八極、大道に照らせば小さきこと。まして大帝は貴様らの首を取れば、あの女との殺し合いを約束してくれた。あの女、まさかそれは。皆まで語るも趣なきことよ。もとよりそなたらを前座とは思わぬ。せいぜい満喫させてもらうとしよう。いいねいいね、あんたセリカンの大英雄なんだろう。俺はシャルルマーニュ、ブランクの騎士だ。ほう、あんたの部は天下に並ぶものなしと伺った。ならば我が十二勇士の刃、見事受けてみせるか。そうまで言われて武術家が逃げるはずもあるまい。よかろう。姓は李、名は処分、あざ名は同心。我が八極門、徳受けてメイドの語り草とせい。強化術式を発動させましょうか。まさか、蹂躙の時です。拠点を制圧してくれ。マサーカーの強化を解除するんだ。ハリア、えいやっ、おしまい。えい、急降下、フィニッシュ。ブランドがいるわね。あいつめんどくさいから早く倒しましょう。やっ、バーサーカーを退けたな。それでいい。よし、敵の第一陣は一通り倒したな。救援は間に合ったようだな。的確な判断だろうな。しばし気を収めよう。武の合理が貴様を試す。アサシンが攻撃を仕掛けてきたな。気配を消し
闇から奇襲するつもりか。ならば戦略上予測される奴の攻撃地点を示す。指示された地点でアサシンを探してくれ。急がないとアサシンが殺しに来る。恥ずかしいけど見せてあげる。太陽みたいに。制圧おめでとう。ビュッとね。アサシンが近くにいれば何か違和感のようなものを感じるはずだが、喧騒な戦場だからな。アサシンといえども完全に気配を消すことはできないはずだ。ふぅ、ハートに出てみよ。見事、わしの緊張を見破ったか。楽しませてくれるものよ。わしを相手に手をされるか。大にやっ、ゴー、ブラザーラビン。よー、一丁上がり。やっぱ攻めるより守る方が楽ですわ。ねえ、よっ、そろそろ戦いになるか。地の利を失った。一旦下がらせてもらおうか。アサシンも退けてくれたな。引き続き敵勢力の撃破に当たってくれ。楽しい、羽ばたくわ。あんまり使ってこないんだけど。余裕余裕、僕だって制圧ぐらいできるんだ。ようみたいに。救援は間に合っている。的確な判断だった。せーの、終点気を収める。我が八極に二の打ちいらず。なんだ、また来たか。アサシン、速やかに奴を見つけ出し撃破だ。よっ、さあ防衛成功ですかい。防御は最大の攻撃。太陽みたいに。援軍とは気が利くねえ。ラッキー。どうやらこのセクターは外れのようだ。別の候補地点へ向かってくれ。急いたまえ。アサシンを見つけ出すんだ。奴を放置すると味方が暗殺されかねない。えいよっ、えいフィニッシュ。よっ、だよ、一丁上がり。やっぱ攻めるより守る方が楽ですわ。太陽みたいに。かか、わしの研究を見破ったか。楽しませてくれるものよ。下がらせてもらおうか。いいのが入ったな。これでアサシンはしばらく戦闘不能だろう。はあ、助かった。僕一人だったら危なかったよ。おーのれー、増援、増援です。総攻撃の開始です。攻撃をもろに食らっちまった。悪いが撤退するぜ。羽ばたくわ。ラッキー。次はマスターが危ない。最優先でライダーを撃て。
のはいい。劣勢のようです。ここからは私の。ステージ召喚、派手に行くわ。ラストナンバーよ、盛大に見せてあげる。バートリー・エルゼーベト。劣勢のようですね。ここからは私も参戦しましょう。何を手こずっているのです。私も出ます。ナンサー、あなたもです。心に出撃する。おみたいに。マスターを貝まで狙うだと。急ぎ本体のキャスターを倒そうだ。負けちまったかい。ああ、みっともない様見せちまったね。これで砲撃の炎が。これで私の支配下ね。どんどん増やしていくんだから。はあ、助かった。僕一人だったら危なかったよ。ハリア、恥ずかしいけど見せてあげる。制圧しました。これが我が聖剣の力です。太陽みたい。手際がいいですね。その調子です。そっちそっち。よっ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 。ようこそ我が特進の宴へ。お楽しみください。クボツの一つ。よろしい。これでマスターへの開幕攻撃は阻止できた。さて残りは。ピュッとね。やったわ。これで全て私のものよ。俺でよければ相手に。いい戦いになればいい。ブラッドキャンピン、よく駆けつけてくれました。共に戦いましょう。あんまり使いたくないんだけど。太陽みたいに。そっちそっち。いい攻撃だ。残存兵力は一掃できたようだな。あとは途中で消えたアサシンか。助かりました。この恩はいずれ必ず。羽ばたくわ。ハリア、お主。お主らの力がこれほどとはな。シアは来たってきたぞ。はっ、勝負。アリーナ席にご招待。心臓ごとあなたの全てをもらってあげる。バートリー・エルゼーベト。もう
しよう。どうです、ゴくれる。せーの、恥ずかしいけど見せてあげる。わしを相手に殺されるか。太陽みたい。ハートビーム。まともな勝負は久方ぶりよ。もうしばらく付き合ってもらうぞ。くっ、そろそろできたとはいないか。太陽みたいに。たくさんフィニッシュ。少量を5体嵐にして大量を殺し、放ってはいけませんね。時か、まあいい、十分な戦であった。マスター、アルジュナの旦那から連絡だ。あっちは本体を殲滅したとのこと、こっちの本陣吸収が効いたってとこっすね。よし、俺たちの勝利だ。強権李処分が敗れたか。勢いに乗っている軍はこういうものか。処分の若造めはなかなかに見せてくれた。血のたぎりを覚えたよ。ならば私もやってみせるしかないだろう。ムーンを祈るぞ、影の国の女王よ。そして願わくば戻る時には私の不変を受け入れることを。約束はできんな。門を開けよ、ラッサ、出陣するぞ。やりましたご主人様、私たちの勝利です。ギャー、あれだけいた敵が撤退していきます。うむ、さすがは奏者、大義であった。だが大帝とやらは依然姿を見せていない。そして大帝は兵ばかりでなくサーバントすら無限に展開できるようだ。このままではいずれ私たちが力負けしますね。騎士としては不甲斐ないことですが、厳然たる戦略的な事実は認めざるを得ません。ところでそろそろ聞かせてくれてもいいのではないかな、シャルル・マーニュ。君は大帝の正体を知っているのだろう。いや、君こそがその大帝ではないかね。
答えてくれ、シャルルマーニュ。我々の敵は君なのか？要は何者だ、ジル元帥。あなたこそは偉大なる欧州の父、我々の祖、我々の王、誰もがひれ伏す栄光の頂に立つ偉大なる存在、カール大帝。さあ、何なりとご命令を。残虐も清廉もあなたの命令であれば全て正しく全て偉大。ならば攻めよう。何度でも何度でも何度でも。足りないならばサーヴァントを増強せよ。そしてこのセラフをさまようサーヴァントたちをオラクルせよ。すべてのサーヴァントを我が元へ。すべての力を我が元へ。この父の元へと、ハセ参じよ。